はいどうも。今回はモダン、青黒エターナルを使います。時間のねじれ、水の帳の分離、時間の熟達などのターン獲得系呪文と、マンの眠り、疲労困憊などのマナ拘束系呪文で時間を稼ぎつつ、吠えたケル鉱山、クルフィックスの指図、精神を刻むもの、ジェイスなどの、引きませるパーマネントによってカードを補充。補充したカードでさらにターンを得て、得たターンでカードを補充、という感じに、ずっと俺のターン、をやるコンボデッキです。最終的には覚醒で生物化した時か、瞬傷で殴り勝ちます。黒が入っているのは、除去というか集団的蛮行のため、苦手なバーンデッキ対策として有用です。それでは対戦の方に行ってみましょう。先手もらいます。マリガンなしでキープ、かな。土地3枚目引ければいいのですが。相手もマリガンなし。フェッチ置いてエンドです。ダークスティールの城塞。羽ばたき飛行機械。バネハの太鼓。信号の邪魔者。神話デッキですね。フェッチからギルランタップインします。島置いてエンドです。ちらつき蛾の生息地。戦闘入って。完成でソフターパンプ。1点もらって残り18。大霊堂のスカージ。カード引きたいので差し戻します。土地引きませんね。スカージ最小間。こちらのターン。血清の原子でドロー。命令いらない、土地欲しい。このターン土地置けないの厳しいですね。相手神話だし、間に合わなさそう。三陽の塔セット。戦闘フェーズ。三体アタック。完成合わせて3点。もらって残り15。鋼の監視者召喚。さらに2体目。なんかもう無理な気が。島置いて、疲労困憊で生物と土地のアンタップ阻止。メムナイト召喚。積んでますねー。なんとなくライフ削られるまでやります。監視者でパンプアップ。電結の後輩者召喚。ちらつきが起動して。5体で攻撃。完成で4点アップ。監視者起動。さらにもう1回。いっぱい食らって負けですね。21点か。さて、サイドです。氷の中の存在入れて、プッシュとハーキル追加、蛮行と洞窟追加。先手だから洞窟いらないですよね。爆薬も追加して、マンの眠りアウト。
疲労困憊もアウト。差し戻し外して。とばりとねじれを1枚ずつ減らし。やっぱ外すのやめ。ジェイス1枚減らして。熟達減らし。この60枚で行きましたが、先手だから洞窟増やす意味ないし、ブロッカーになりづらいから04いらなかったかも。先手もらいます。マリガンなしでキープ。今度はスクリューしなさそう。相手もマリガンなし。フェッチ置いて。即切ってサーチ。シマセット。結成でドロー。バンコを引いて、トップは結成とハーキル。ハーキルを2番目、結成をトップに置きます。これでエンドです。ちらつきがセット。邪魔者召喚。ソプターを置いて、こちらのターン。ギルランショックイン。鉱山を設置します。相手追加ドロー。トーセットして。2マナ出して。やっぱやめて。思考囲いで半です。2マナで置けるやつは持ってるみたいですね。蛮行ディスカード。スカージ追加。2体パンチで1点もらいます。追加ドローで2枚ゲット。タップインしてエンドです。バトルランド弱いからいらないかな。ここアンタップなら結成打ててますもんね。オパールのモックス設置。ちらつきが追加。刻まれた勇者召喚。戦闘入って。3体で3点パンチ。そのままもらいます。残り13です。エンド前にハーキルの召喚術。相手がオーナーであるアーティファクトをフルバウンス。レスポンスなく戻ってクリーンナップ。1枚多いからディスカードですね。炭がディスカード。追加ドローでなんとか土地引けました。置いてフェッチ起動。島持ってきて。精神を刻むもの、ジェイス。プラスで自分のトップ操作。戦術して土地探します。存在いらないのでボトム送り。炭が置いて。ソプター召喚。モックス設置。ソプター2体目。後輩者召喚。勇者出してエンドですね。ジェイス生きて帰ってきたし、ほぼ勝ちかな。追加ドローで2枚引いて。さらにジェイスで3枚引いて。土地見つけれたし、ターン獲得5回分ある。確実に繋げれますね。差し図と結成戻し。フェッチ置いて起動。島をサーチ。時間のねじれでターン獲得。追加ターン1回目。2枚ドローして。ジェイスでさらに3枚引いて。いらないカードを2枚戻し。フェッチ置いて。起動してシャッフル。島置いて。
なんかねじれ打とうとしてますが、6マナある人張りの数値で良いですね。覚醒用に温存とか考えてたような気がします。1枚あれば十分だろうってことで考え直して数値します。追加2ターン目。チェイスでブレスト。2枚戻して。ベッチ起動でシャッフル。島置いて。春章の魔導士召喚。時間のねじれフラッシュバック。さらにターンを獲得。追加3ターン目。時間の熟達引きましたね。今度はシャッフルしないで熟達をトップに置きます。土地置いて。2枚目のハーキルでまたフルバウンス。ねじれで追加ターン。2点パンチしてインド。追加4ターン目。熟達奇跡で追加5ターン目も獲得します。ここで相手投了です。さて、サイドですね。今度は後手なので洞窟は入れたままで OK です。この時は氷の中の存在が微妙なことに気づかず、結局変更なしでこのまま3本目いきます。後手、マリガンなしでキープします。相手ダブマリですね。城塞を置いて、スカージ召喚。沼置いて、プッシュ打とうと思ったけど、相手の出方見てからでいいですね。邪魔者召喚。スカージ攻撃。プッシュで除去します。島置いて、結成の原始。春章ドロー。トップの番号はもらいます。土地はいらない。これでインドです。プッシュもう少し構えててもよかったですね。空壁地セット。後輩者召喚。本当にプッシュ構えておいた方がよかったみたい。置いとけばここで後輩者除去、返しで番号アルイハプッシュフラッシュバックで後腐れなく処理できてました。番号で後輩者にマイナス修正かけます。後輩者サクって、邪魔者に連結。カウンター1個乗りました。フェッチ置いてインドです。鋼の監視者召喚。邪魔者で1点パンチ。フェッチでギルランサーチします。タップインです。ダメージもらって残り18。島置いて。春章召喚。番号をフラッシュバック。監視者をマイナス修正。塔を置いて。エーテリウムの達人召喚。邪魔者で2点パンチ。炭がセットして。構えてインドです。バネ波を設置。戦闘入って。相手2体で攻撃。炭が起動してブロックすると、邪魔者落とせるわけじゃないし微妙ですね。土地減ったら返しで帳打てないし。
そのままブロックして。達人を瞬傷でブロック。その後、謎めいた命令。瞬傷をバウンスしてワンドロー。火力で処理されたらそれはその時考えます。無事戻ってワンドロー。邪魔者で2点。ベッチ置いて、構えてエンド。邪魔者を追加召喚。戦闘入って、2体で攻撃。瞬傷を再召喚。プッシュにフラッシュバック与えて、フェッチ起動で紛争達成。島をサーチ。プッシュで達人を除去。相手瞬傷に感電波。今引いたの邪魔者なら、さっき感電波あったのかな。だとすると達人バウンスが静着だったか。邪魔者通って残り12。エンド前にクルフィックスの差し図。メイン入って追加ドロー。爆薬1で設置して、即起動で3枚破壊。見心セットしてエンドです。差し図で追加ドロー。モックスセット。後輩者召喚。エンド前に差し図を追加。差し図合わせて3枚ドロー。ベッチ置いて、帳を数値。ターン獲得。ベッチ切って土地サーチ。アズカンタの探索を置いて一旦エンド。土地落とさずにアズカンタ変身。土地置いて、水の帳の分離を覚醒キャスト。10マナあるからこのターンも殴れますね。島を対象に覚醒。66速攻で攻撃。相手残り12。さらに追加入って。3枚ドロー。島置いて、ジャンプされても一緒だけど、なんとなく2体に分けて覚醒キャスト。沼を覚醒。ここで相手投了。対戦ありがとうございました。はい、いかがでしたでしょうか。以前より存在していたデッキですが、神ジェイスの投入でかなり強化されてますね。ジェイスいる状態でターンを獲得できたならほぼ勝てます。鉱山と差し図だけだった時は、ターン獲得し続けてもたまに止まったりしたんですが、さすがに毎ターン3枚見れたら止まりませんね。コンボ中なら鉱山や差し図3枚分とほぼ変わりません。さらに、途中時間の熟達を奇跡で打てれば、稼いだテンポで追加のドローソースを並べやすくなってます。総じて、コンボ開始までの動きは変わってないけど、開始後の成功率が格段に上がったという感じでしょうか。サイドの裏モグはライブラリーアウト対策です。引き増し続ける関係上、相性が悪いので1枚だけ積んでます。速攻相手にあれば強いかと思って、サイドに2枚目の宝石の洞窟入れてますが、確率的にあまり変わらないし、メインの1枚だけでいいかも。空いたスペースには、追加の除去、爆薬かプッシュあたりでも積もうかな。
といったところで今回はこの辺で。また次回。ご視聴、ありがとうございました。